ッケー。はい、ここで射撃の基礎を学んでもらう。これよりこのアレンの君たちの武器の射撃指導を行う。まあ、猫の日本語が分かればいいか。言わせてもらう。諸君の多くは腰攻めで撃って弾をばらまきがちだ。そんな姿勢では当たらんし、間抜けにしか見えん。見本を見せてやれ。テーブルの武器を使って背後のターゲットを撃て。振り向いてターゲットを撃て。日本語じゃん。昨日はまだサイトで狙うな。私が言いたいのは腰だめで撃てということだ。そうな。見たか。弾を投げただけ、当たりはしない。ターゲットを狙うには安定した姿勢から慎重にサイトを覗けばいい。我らが友人たちにレンジャーの腕前を見せてやれ。オーケー。まずはしゃがめ、それからサイトでターゲットを狙うんだ。はい。いやー、たったこれだけのことだ。そうですよ、これだけのことならサイトで狙ってみろ。ターゲットが何かに隠れている場合、薄いものなら弾丸は貫通してターゲットに当たる。アレンが聞いてんのお前。オッケー。たったこれだけのことだ。ターゲットを倒したいか。そういうことよ。狙ってみろ。聞いてな。ターゲットが何かに隠れている場合、薄いものなら弾丸は貫通してターゲットに当たる。態度悪いよ君。態度が悪いよ。木のパネル越しにターゲットを撃て。パネル越しにターゲットを撃て。頭が見えてんよっていう話。木のパネル越しにターゲットを撃て。ターゲットを撃て。撃ってるよ。撃ってるよ。どういうこと？ヘッドショットしてるやんか。なあ。木のパネル越しにターゲットを撃て。ファン？ワーツ？ファン？ねえ、わかんないんだけど何？パネル越しにターゲットを撃て。あ、貫通させる。なるほどね。あいや。そういうこと。大事なことを言い忘れた。フラググレネードの投げ方を覚えておけ。テーブルのフラググレネードを取れ。グレネード知ってる。まとまったターゲットにグレネードを投げて一度に排除するんだ。そういうことだよ。このグレネードでまず命拾い、命がね、何かあっても足らんよこれ。みんな見ててね。お願い。よし、フラググレネードは傾斜地では転がりやすい。グレネードを投げる場所には注意しろ。そう、協力に感謝する。次はピットに行ってくれ。シェパード大将が視察に来ている。オッケーです。マミコはね、もうすごいからね。みんな、よし、誰が最初だ。今までの成果を見せてくれ。こういう時にすぐ自分やりますって言う人がいいんだよ。おい、お前たちは日本人か。違うやろな。日本人はここで堂々と堂々だけどね、君たちは違うんでしょ。積極的になって。日本人、ミコジャパニーズ出身だけど、ロスサントスも経験してるけどね、もっと積極的に言ってたよ。遅いよ決断が。お、何やってんの。お好きしてる暇あんの。何配信見てんの？何してんのこれ？わー、たるんでんね。ミコが経験した戦争にね、こんなことしてるやつの一人もいなかったよ。これだから新兵はよ、恐ろしいわ。